あ、綺麗ですね。琵琶湖の魅力に今気づいたわ。嘘。最後コーヒーあるし。ああ、なるほど。いいですね。このなんていうの、焚き火、焚き火、焚き火楽やね。バーベキューもええわ。飽きた。肉とかね。まあでも女の子とやるのは楽しいけどな。バーベキュー。なんかさっきのさ、カップルで、ああいう感じでしたらええやん。あれ楽しいやろ。いやー、あんなんさ、今付き合いたてじゃないと無理じゃん。そうやな。あんなん追っ始める前やん。そうなのかな、分からんけど。ほぼほぼもう帰って追っ始めてるやん。なんかでも結構長そうやったから話したら、なんか日本人じゃない感じしたの。したな。女の子が背中に言えずになってた。確かにな。ブラジル。でもまあグツグツしてきましたね。サンマ、カバ焼き、これサバな。サンマとサンマか。ママって何？サバ。何？まあこういうのもね、安いからな。コストかからんからな。ごめん。キャバクラも飽きた。おもんない。言ってるって。何？キャバクラとかさ、なんかこういうのと比べたら面白くないやん。まあまあまあお店飲みもまあまあ正直。居酒屋も正直どうなの？まあ滋賀県がおもんないからな。それに比べたらやっぱあ、グツグツしてきましたね、さんまさん。いやーでもほんま琵琶湖ってこのロケーションマジですごいやん。でかすぎるからさ、琵琶湖がこの湖岸がめっちゃ広いやん。湖岸がフリーで使えて、まあそこそこ綺麗やんか。やっぱ都会みたいにゴミめっちゃ落ちてないしさ、結構綺麗やんか。そうやな。それがいいなって感じ。夏はちょっと臭いけど、それ以外はそうやな。そう。どこ？あ、ほんまや、飛行機あれ。まあこんな感じで琵琶湖ライフを楽しんでいくことが、まあコロナやけどな。まあ外で遊ぶ分にはな、何も関係ないからな。まあそんな感じで、ぜひ琵琶湖来てもうたらいいと思いますね。何してんの？まあまあサンマ実況してんのそれ。できてきたんで、ちょっとあ、行っちゃっていい？映る？いや、いいよ。じゃあほんならあ、とたゆが？サンマのかば焼きでも。見てみて。はい。難しいな。
いや1本全部は無理じゃん。とりあえずこれでこれいくか。レッドさん買おう。じゃあうまないってそんな絶対うまないってうまいはずないやんけお前3枚ただの絶対うまないから待ってるいただきます早く食べて。まだ足りないんだよな。うまっそんな感じで今日は終わっていきたいと思いますじゃあ止めて